はい、どうも、ジュウです。スーパーマリオブラザーズ、ワンダー、パート24やっていきましょう。さあ、前回の続きからですね。さあ、今回も、ワールド4、ヒデリー砂漠、進めていきたいと思います。さあ、今回は、ブースキスカイアドベンチャーからですね、頑張っていきましょう。さあ、ということで、今回もワールド4を進めていくんですが、いきなり難易度星4ですね。まあ、頑張りますよ。こうして、まずは、ファイヤーフラワー。よし。じゃあ行きますか。こうして。OK。まあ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 、まずは簡単だね。まあ、これはギミックの紹介的なやつでしょうか。あ、いきなり10ポイントがあったぞ。こうして。OK。あ、うまくいってないやん。OK。とりあえずミスはしたけど。いや、これ絶対帽子パラシュートの方がいいな。滑空できるから。帽子パラシュート使うの俺どれぐらい前や。はい、とりあえず OK、 どうでもいい。けでもゾウだからってこれなんかデメリットがあるわけでもないのか。一応待って、この土管なんか怪しいけど、おほら入れる。 OK、 待って、OK もあるけど、あー、ここから無限に出てくるんか。危なっ、ノックバックがついてるやん。これ OK、 これ2枚目ゲットだけど、あー、落ちて大丈夫だったの。はい、なんとか中間。お、ここでなんかありますよ、ワンダーフラワー。まあ見えてたけどね。はい、こうして待って、少しずつ質問でいくから、なんとかね、これうまーい感じまでいかないといけない。はい、待て、落ちないようには気をつけて。待て、これみんなで遊ぶときどうすんの。待て、これからみんなで遊ぶ機会も増えると思うじゃん。 OK、 とりあえずこうしてうまくいったということで、ワンダーシードゲット。でもワンダー状態は意外と簡単だったな。はい、でここに来てまた中間だ。何が出るかな、ファイヤー。まあ、たまには切り替えてみますか。こうして、いけ。よし。待って、ここら辺なんかあるんじゃないのか。やっぱりあるよね。あ、10コインがあった。待って、あの緑のやつ、いけるんじゃない。はい。はい、ここでまたゾウ叩き出す。落ち着け。あ、やばい、あ、落ちるよ。あ、うわ、ここ一応戻れるか。ショーペーコンビ、やべー、ベントコンビや。あー、落ちるね。いけ。はい。はい、オッケー。うますぎでは。待って、それでも俺は行かないといけないんだ。 OK、 ここで3枚の10コインゲット。あとはゴールするだけ。待って、落ち着け。あー、なるほど。 OK、 おー、来て、ナイスー、ワンダフル。てっぺんゴールはかなりいいことだ。はい、よーし、うまくいきましたね。はい、ゾウもなかなか悪くないな。はい、ここに行って、はい、この先は、お、またなんかコースがあったぞ。はい、達人バッジチャレンジ、透明レベル1。お、これでようやく透明バッジが手に入るのか。難易度星3。はい、透明、プレイヤーの姿が消えて敵に見つからなくなる。透明になると、ああ、なるほど。あー、でも見えてるやん。いや、でもこれならいけるのでは。はい、あー、でもわかんなくなるのかな、これ。これ影だからわかるけど。あー、なるほど。わ、これだったらわからないわ。あ、待って、ちゃんとダメージは受けるんだね。
待って、これちなみに挨拶とかだと、あ、挨拶だったらめちゃわかるやん。あ、待って、あいつ、お前そっちじゃなーい。待って、一旦泣かしよう。だって今のはしゃーないもん。待って、ちなみにこれ、X ボタン押しながらだと切り替えもできちゃいます。いけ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 。よーし、これで2枚目。あと3枚目は?OK、ここで中間。こう来て。危ない!あー、落ちる!やっぱり透明って難しいんやなー。どう行けばいいんだ、これは。あ。なんか確かにうまくはいける気がするな。こいつに乗ってからゴールか。多分ね、こうやって行くつもりだけど、だと思うけど。けけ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 。ああ、そういうことね。あ、この壁は壊せないのか。で、こうすることによって、OK。これで3枚の10コインをゲット。待って、これはどうすればいいんだ。壺があるけど。あ、これで起こしてもらうのか。いけ!こう来て、ナイスー!そういうことね。はい。あー、ここでは見えるんだ。オッケー!あ、これ背景があったらこれ見えるんだ、一応。影として。これはいい発想だわ。はい。ということで、とりあえず透明バッジ、ゲットですね。いや、35個あるけど、まだ、ポンプはいかないね。まあ、バッジの付け替えはやめておきますが。じゃあ、この先進んでいきましょうか。スペシャルワールド!はい。この先は何かあるんでしょうか?はい。ここは?スネークポールに誘われて、難易度星5。まあ、やっぱり星5だよね。まあ、スペシャルワールドということで。うわ、ここ強制スクロールか。お、デイジーの隠しブロックがあったぞ。これはラッキー。お、そして、泡デイジーになりました。おっと、なんかうまくいってるけど。待て、危ないなぁ、危ないよー。待て、落ち着け。あ、危ない、あ、ワンダーフラワーがあったー。ワンダーフラワーが今あったよ。落ち着け。こんなところで、むずむ、ごつごつしちゃいられないんだ。はい。待て、危ない。オーケー。待て、タイミングよくワンダーフラワー取るんだ。オッケー。わー、そしてミス。待て、この後の仕掛けがよう分かってないよ。落ち着け。怒りの気持ちをぶつけてたらクリアできないよ。だから落ち着いていこう。落ち着かないとクリアできんから。危ないよー。待って、人の着地をうまく決めながら。いけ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 。待って、捕まれ、捕まるんだ。 OK、 ナイス。よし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 。待て、危ないよ。あ、10コインがあったって。あれ、なんで落ちてないんだ。もうこれでいい。
オッケコインがあった。オッケー、オッケー、ナイスー。まあ、なんでお前がいんの、こんなところに。はい、こいつを巻いて、オッケー、いいよ。待って待って、急がないと。待って、3枚目の10コインも見逃さないようにね。あ、3枚目あった。待って、3枚目は攻めて取りたい。オッケー、ナイスー。待って、どういうこと？何が起きてるの、これは。はい。あれ？わわわわわ。ああ、乗るのか。あ、もうすぐゴールですか？オッケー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 。待って、落ち着け。ここで落ちたら、みっともないよ。はい。急げ。こう、オッケー。ああ、くそ。こう来て。行け。ナイスー。素晴らしい。オッケー、最後は無事な足場になったわ。やる。オッケー、で、こうして、まだ終わってない。オッケー、うまくいった。あー、ヒヤヒヤしたぞ。ナイスー。ということで、スネークブロックに支えてクリアです。うますぎる。こういうことなんですよ。オッケー。ということで、ここもうまく回収して、はい、また中央に来ましたね。じゃあ、せっかくだからまたパネル屋でも買いますか。今何がある？じゃあ、とりあえず、どれを揃えようかな。今デイジー使っているから、じゃあ今回ピーチとデイジーを全部買いますか。残り出ていないやつを買いたいと思います。はい。で、ここでピーチを出して、お、クリボーピーチが出た。はい、そして、トゲボールピーチが出ましたと。はい、そして、デイジー。はい。お、トゲボールデイジー。はい、そして、バルーンデイジー。はい、そして、クリボーデイジーと。OK、これで118個になりましたね。これで、今、マリオとルイージとピーチとデイジーはとりあえずコンプ。黄色キノピオがあと2つ。青キノピオがあと4つ。キノピコがあと3つ。ヨッシーがあと3つ。赤ヨッシーがあと5つ。黄色ヨッシーがあと4つ。水色ヨッシーがあと5つ。で、トッテンはコンプ。まあ、残り26種類。結構コンプも揃ってきたので、じゃあまだまだ頑張っていきましょうか。そして、バッジは現在こんな感じ。今回透明バッジをもらえたということで、あと 1,2,3,4,5,6,7,8,9 種類、まあ半分以上は集まってるんで、まあなんとかいけるでしょう。はい、じゃあヒデリー砂漠へ戻っていきましょうか。はい、もう大丈夫だよね。ここもう35個でコンプ、おそらく。いや、もうここまで来ればさすがにないか？もう。もうとりあえず隅々まで探してもうなかったとしたら、じゃあもう次回ここ行っちゃおうかな。ここ、パレス。パレスでなんとかここに行ってワールド5行けたらいいと思うんですが、まあもし揃ってなかったら、まあまたまだワールド4をね、コンプリートできていないということで、じゃあとりあえず次回はここのパレスを攻略するところからやっていきたいと思います。ということで、チャンネル登録、高評価、サブチャン、ツイッター、TikTok のフォローもよろしくお願いします。それではさよなら。